雪の日に吉野博士、誠実でありたい、そんな願いをどこから手に入れた。それはすでに欺くことでしかないのに、それが突然分かってしまった雪の悲しみの上に新しい雪がひたひたと重なっている。雪は一度世界を包んでしまうと、その後限りなく降り続かなければならない。純白を後から後から重ねてゆかないと、雪の汚れを隠すことができないのだ。誠実が誠実をどうしたら欺かないでいることができるか、それがもはや誠実の手には負えなくなってしまったかのように、雪は今日も降っている。雪の上に雪が、その上から雪が、例えようのない重さでひたひたと重ねられていく、重なっていく。